はい、どうも皆さん、こんにちは、ビクトです。というわけで、今回もチョコレートクエストやっていこうかなと思います。でですね、今回はですね、前回ね、人の手を借りてスパイダーを倒した結果、倒してない結果になったということで、一回話しかけてまたね、クモをね、倒すところからやっていこうかなと思います。あ、ちなみにですね、なんか前々回にさ、なんかブルーがさ、3体出てきた時あったじゃん。なんかあれね、俺がなんか3回依頼人に話しかけたのが原因らしくて、3回話しかけちゃったせいで3体現れたらしいです。まあ、だから、スパイダーにね、なんか何回も話しかけると多分大量にスパイダー出てくるんで、ちゃんとね、1回だけ話しかけておきました。では、うわ、見えた。めっちゃ見えた。というわけで、カッツですね。ちょっと待って、お前絶対倒すね。お前絶対倒すね、お前。ちょ、待って。ちょっと、強すぎて、後ろ下がりながら攻撃してたら、結構やばい状況に陥って、味方がね、動いちゃいました。はい。マジでやめてね。倒さないでね、本当に。あ、戻った。オッケー。ちょっと俺は戻ります。いや、マジで強いんだけど、てかさ、もう10分以上経ってんだけど、これ一つに動画できんだろう。これパート1個分として動画作れんだろ、これ。雲強すぎてめっちゃ時間かかったんだが。あ、戻ってきた。よかった。よかった。じゃあ僕がね、倒して差し上げましょう。あいつ倒す。あ、ここ最強じゃね、ここ。全然バレずに攻撃できんだけど。あ、やばれた。やばい。助けてください。助けてください。すいません。ごめんなさい。すいません。あ、見えてる、もう。もう見えてるもんだって、これまた前回と同じようにならない。なったら嫌なんだけど。なったら嫌なんですが。いや、いける。この状況ならいける。俺が倒す。オッケー。オッケー、よし。これで大丈夫でしょう。はぁ！雲のまんまになってる。いや、そんなバカな。いやそんなバカなって。あ、来た、変わった。It's a slime frog, be carefully.ケアフルか。It's very aggressive. あ、こいつ怖いもん。スライムフロークめっちゃ強かったよな。今度、西に200メートル行ったところに、スライムフロークやると。待って、スライムフロークめっちゃ強くね。勝てるかな。あ、いた。いた、やっと見つけた。うわ、キモ。なんか出てるんだけど、ちょっと待って。なんか超出てるんだけど。なんじゃこいつ。なんじゃこいつ。とりあえずなんか、撃っとくか。よし、気づくか。気づくのか、こいつ。あ、2体いる。あ、そう、俺に。ちょっと誤解をまたね、言い訳をするんですけど、あまりにも見つからなすぎて、本当に西なのかという疑問がね、僕の中に出たんですよ。待って、3体いない？ちょっと待って。で、それでもう一回話しかけちゃったんですよ。西か、本当に西なのかな、みたいな感じで。でね、話しかけたらね、上にいると。2体いますね。はい。ちょっと撃ってみるか。バブルキャノンを。あ、浮いた。待って、3体はいないな。いや、さすがに、待って、なんか超垂れてる、マジで。なんか上から垂れてるの嫌なんだけど、1体だけなんかうまいこと呼び出したくない？あ、スライムか。なんかいっぱいいるなと思ったけど、普通のスライムが混ざってて、見づらく、こいつ超避けるんだけど。めっちゃ避けない、こいつ。どうすっか？これどうやって上行く？これ。どうやって上行くか。普通に上行って戦うべきなのか。ちょっと待って、落ちてきそう。落ちてこない。落ちてきそうだけど、落ちてこない。普通になんか木材使って、登ってみるか、じゃあ。こんにちは。こんにちは、来ましたよ。さて。あ、やばい、ここ行ってる。やばい、待って、これ死ぬんじゃないこれ。あ、これ死ぬんじゃないちょっと待って、危ねえ。殺されるかと思った。危ねえ。よし、来てやったぜ。うわ、めっちゃ見てる。そしてめっちゃいる。やばい、これ。こっち来られたら死ぬ気がする。待って、勝てない。どうしよう。一旦さ、ちょっと元の場所に戻りたいんだけど、元の場所に戻る方向がどっちだかわかんないんだよね。多分こ、一体降りてきそうだね、でも。一体降りてきそうっちゃ降りてきそうなんだけど、あ、違うな。なんかスライムか、普通の。めっちゃ怖いんだけど、めっちゃ。勝てる気がしない。勝てる気がしない。こいつ恐怖しかないからさ。ここで、やって、コポコポし始めたら、ちょっと待って、やばい。ゾンビも来てる。スライムも来てる。めっちゃ来てる。なにこれ？やばい。キモい。やばい、キモいことになってる、これ。なんか、てんやわんやしてんな、これ。よしよしよし。木のせいでハマってんな、こいつ。
しょうがない。気を壊してやろう。よいしょ。ちょっと待って、一旦さ、一旦ちょっとさ、これさ、迷子にならないためにさ、じゃ帰り道一応確保してこない。怖くてさ、いつ帰れなくなったら嫌だから。待って待って、めっちゃ増え、どっち倒せばいいんだ、これ。超重くなってる。スライム2体いるせいで。というわけで、一旦寝てきて、松明でね、帰り道を分かりやすくするようにしておきました。そしてね、まあ、松明ないとね、暗いしね、森の中。よし。これでもう垂れてるから分かりやすいね。もう汚ねえよ、なんか、色が。色が汚ねえわ。あー、動き出した、やばい。やばい。とりあえず一体、一体出させよう。うわ、めっちゃ口開いてない、こいつ。やばい、ちょっと待って、来ないで。ちょっと待って、ちょっと待って。めっちゃ口開いてるから見たかったんだけど、俺。開いてない、全然開いてない。さっき開けてたのに。ちょ、こいつ倒そうだ、こいつ。こいつ倒そうや。こいつを。ちょっと、ここだったら、あ、口開いてる、めっちゃ口開いてる。ちょっと待って、あの瞬間をちょっと捉えたい。全然口開かない。あ、痛い。もうキー多いせいでさ、こいつ超弱くね。あ、めっちゃ口開いてる。あ、怖い。なんかさっきから牙剥き出しだね、こいつ。よいしょ。スライムがね、こいつ自体の力じゃなくて、スライムがいっぱい生まれることによって、パソコンが重くなって攻撃がしづらくなるっていう、そういう作戦来たな。あ、で、これ全然動けねえじゃん、こいつ。木のせいで。やっぱ木があるとこいつあれだな、弱いな。建造物というか、やっぱ自然の、でかいとね、木が、でかいとやっぱダメだね。よし、オッケー、倒した。え、長いな、ほんとにこいつ。こいつ体力多すぎだろ、ほんとに。どんだけ体力あんだよ、こいつ。ずっと単純作業だったわ。もう一体いるけど、もう放置だろ、こいつは。放置でよくね。やばいこれ。すごいことなってる。すごいことなってる、もう。やばいよ、これ。よし、やっと倒した。長かった。もう録画時間が36分とかなってる。いや、今回クモとさ、スライムフロック2体倒したから、時間がありえないほどなくなったわ。そしてパンがね、なくなったっていうね。食料もなくなっちゃったよ。やべえな。アイテム全然ねえや。でもその代わりね、スライムボールが12個になったんで、これちょっとさ、スライム装備作ってみようぜ。よっしゃー、倒したぜ。よし。トレードでさ、なんか作ろうぜ。あ、ノックバック耐性がダメになるんだ。体力めっちゃ増えんじゃん。え？体力めっちゃ増える、これ。何作ろうかな。12個でしょ。これ、2つ作れるね、これ。これと、これ。で、これ、これあれじゃない？こうやってやってさ。こうやってやったらさ、うわ、体力増えた。すげえ。これでさ、イニシングトゥードゥってやったら変わるんじゃない？また。え？いや、嘘でしょ。そんなバカな。イッツ・ザ・ジャイアント、あ、なるほど。ブルー、タートル、スパイダー、スライムフロックを4体倒すと一周するんだ。なるほど。そういうことか。オッケーオッケー、了解した。というわけで、じゃあ、この村のクエストは全部クリアしたんじゃないか？だってもう他に特にやることはもうないだろうし。で、他にもうないよね。食料って売ってなかったっけ、ここ。あ、ちょっと待って、やべえ。食料がね。食料って売ってないんだっけ？あ、待って、何？ジャンプが軽い。なんだこれ。あれ、ジャンプこれ高い、もしかして。普通か。あれか。ヘビーダイヤモンド外したから軽くなったと錯覚しただけか。まあ、いや、とりあえずじゃあもうこの村は、用なしだな。よし。というわけで、ご視聴いただきありがとうございました。次回は、ダンジョン行こうかなと思ってます。というわけで、じゃあね、バイ。